にちは、そうじろうです。ゆうきです。兄ちゃん、知ってる？山Pなんや大変なことになってるらしいやん。その話、ちょっと前のちゃう？ゆうきは今頃知ったんか。今のトレンドは次の総理の話やで。安倍ちゃんやめるやん。なんだかんだ言うて結構好きやったから寂しいわ。あ、山Pの話な。あれやろ？高級ホテルのやつやろ？あれはしくったな。ほんでまたうまいこと文集に取られたな。誰か呼んどったんちゃう？でも山Pはその子が未成年やったことを知ってたんかな？知らんかったんちゃう？えらい兄ちゃん山Pかばうやん。そんなファンやった？バリバリのファンやで。僕あんなイケメンになりたいねん。だからこの前も修二とアキラ覚えようや言うたやん。そういや言うとったな。それで兄ちゃん山Pするん？ほんなら僕はカメPするわ。カメP好きやねん。カメPってなんやねん。カメP言わねん。亀梨くんは亀梨くんやねん。なんでかわからんけどな。カキピーみたいやもんな。だからやめたんちゃうか？そうなんや。兄ちゃんはなんでも知ってるな。お母ちゃんのお母ちゃんなんかな？のりぴー言うとったで。もはや性別変わってるやん。ちょっと歌ってみよう。皆さん聞いてください。俺たちはいつでも二人で一つだった。地元じゃ負け知らず。そうだろう。俺たちは昔からこの街に憧れて信じて生きてきた。お粗末さまでした。いいやんいいやん。めっちゃイケてんちゃう？山Pになれて嬉しいわ。僕イケメンかな？兄ちゃん